こんにちは、石山浩二です。アンティークコイン投資を極めるのコーナーです。今日のお題は投資詐欺には気をつけろ、このテーマでいきたいと思います。1つ目、お金と交換したものは何。2つ目、仮想通貨は本当に仮想だった。3つ目、金融ライセンスや銀行を語っていないか。4つ目、誰々が投資しているからって理由になるの。この4つのテーマで話をしていきたいと思います。まず1つ目ですね、投資詐欺、いろいろあると思います。特に一番怪しいのがいわゆる紙物ですね。紙物、これ1つ目の、まさしくテーマなんですけど、お金と交換したものは何と言った時に、一番多いのが何かにお金を移すっていうパターンがあります。これ契約書っていうパターンが一番多くてですね、何か元本保証する契約書を巻きます。巻くっていうのは契約を締結するっていう意味ですね。そこに例えば500万なら500万円お金を渡して契約書を締結すると。そこに対して、例えば月利で 2% とか 3% とかですね、もしくは何々の権利を買うとか、そういうような案件が非常に多いのがこの投資の世界ですね。この一つ目のテーマっていうのは、お金と交換したものは何かっていうことが一番大事なので、例えば真っ当なところでは不動産投資であれば、不動産の登記、登記書っていうのが登記簿っていうんですかね、要は紙契約のものをもらえ、自分が実際にその土地とか建物を入手することができると。で、日本だと不動産っていうのは当然、業者さんですね、ライセンスを持つ業者さんしか、売買できずに、そこで国が、日本の場合ですね、担保してそのライセンスを持っている人だけが売買できるっていうような形になっています。不動産投資の場合、大体銀行融資がついたりするので、当然銀行も、間に入り、その締結にあたっては銀行員立ち会いのもとにやったりするので、非常に安全な投資だというふうに思います。もう一つは株とかだと思うんですが、株の場合にも当然投資のですね、一種免許みたいなものが必要なので、その免許を持っている業者ですね、銀行とか証券会社しか、株式の売買には関われないことになっているので、これも仮にお金を投資したとしても、その会社が売ってるというかですね、仲介している株なのか投資信託なのかを買うことができるというふうな仕組みになっています。なので、このお金と交換したものが、その謎のですね、個人がやってるような、もしくは小さな会社がやってるような紙物ですね、いわゆる契約書に化けたり、何かの権利、それも何かの権利も契約書だと思うんですが、例えば種牛を買うとかですね、このカニを買うとか、いろんなものに化けて、それにお金を移すことによって利回りが出るみたいなことが謳われることがまあまああるんですが、その自分のお金が投資した時に何に変わるかっていうのをチェックするのが非常に大事だというふうに思います。2つ目が仮想通貨、本当に仮想だったということで、これ仮想通貨で、例えばビットコインとかイーサリアムとかでたらふく儲けた人もいるかもしれないんですが、おそらく、儲けたものの、どれぐらいですかね、数万倍ってことですね、数万通貨は全て詐欺だったっていうふうになっています。なので、ほんの、1% も満たないですね、0.何%の仮想通貨をたまたま安い時に入手した人だけが買っていて、それ以外の人たちは全て負けというふうになっているのがこの仮想通貨なので、仮想通貨っていうのは国の法的な援護もないと、これ日本においてですけど、つまり何の担保もない、ただのデジタルの何かを、お金と変えることによって、それが増えたり減ったりするような、ただの投資ではないってことですね。投機っていうのが仮想通貨の正体だと思います。これも儲けた人がいるから、いやそうじゃないっていう人もいるかもしれないんですが、じゃあ僕はここで問いたいんですけど、
あなたのは儲かったかもしれないけど、あなたのじゃない儲かってない話いっぱい知ってますよねっていうことがおそらくあると思います。あともうこれ別に個人的な問題ではないんですが、あと盗まれちゃったりするんですね。一番大きな問題はコインチェックの問題だったと思います。まあ何百億円も、そのウォレットという口座に入れてたがためになくなってしまった、まあ、つい最近私のビットコインもなぜか、20万円ぐらいで済んだんでまだ良かったですけど、まあ、なくなってしまったってことなので、まあ、それはお金、まあ、一番のにもう一回戻ると、お金と交換したものは何って言った時に本当に仮想だったっていうことが仮想通貨なんじゃないかなっていうふうに思います。3つ目ですね、金融ライセンスや銀行を語っていないか。これまた海外で一番多いんですね。どこどこ、例えばパナマで金融ライセンスを持ってる会社がバックについてるんで安全ですとか、香港の HSBC がやってるんで大丈夫ですとかっていうふうに、なぜかその銀行、海外の銀行の名前を出したり、あともう一つが金融のライセンスですね。その、まあ、海外の金融のライセンスを持ってる会社によっては、そのサイト上にライセンス番号とか会社名が歌ってるところがあるんですね。でこれ騙されてしまう人は、確かにその会社は金融のライセンスを持っていて存在して、その番号を持ってるかもしれないですけど、あなたが紹介されようとしている、あなたがお金を入れようとしている案件の売買というか、そこに関わっているとは限らないんですね。なのでこの特に金融ライセンスとか、銀行を語ってくるような人は要注意です。これまあ私がだいぶ若い頃ですね、昔、まあこれも紹介できたんですけど、香港にわざわざ行ったことがありました。その投資の案件があるからといって、で香港まで行ったのにもかかわらず、 HSBC 香港が絡んでるとか行ったのにもかかわらず、一向にその投資の案件の話が進まないみたいなことがありました。これ往復の交通費も含めれば10万以上お金使ったんですが、まあ幸いなことに何にもお金を入れなかったんで無傷だったんですが、まあそのように海外の HSBC、 すみません、 HSBC が悪いわけではなくて、その大きな銀行の名を語ったり、金融のライセンスを持っている会社がバックにいるんで安心ですなどと言ってるのはほとんど詐欺なんで、非常に気をつけた方がいいんじゃないかなというふうに思います。4番目が、誰々が投資しているからっていう理由になるのと、まあこれもよくあったと思います。まあ例えば芸能人がお金を入れてるとか、どこどこの代議士、政治家がお金を入れてるからといって、そのまあ、これなんか種牛の案件、もしくはエビの案件だったかもしれないんですけど、まあ、そのように、担がれちゃうパターンがあるんですね。担がれちゃうっていうのは、要は名前を使われて、サムやってるように思われてしまう、まあ、何かの写真を、そこに出されて、この人もやってますみたいな風に使われてしまう場合もあります。今だと元 ZOZO のオーナーだった、前澤さんでしたっけ、社長が今 Facebook で偽物が現れて非常に賑わしてると思うんですが、お金を配ってるみたいなことを、自分の顔写真を使ってやられてしまったりもするので、まあ、そのように誰かが投資してるとかっていうことも全く当てにならないというふうに思うといいんじゃないかなというふうに思います。まあ、そろそろまとめですね。1番目、お金と交換したものは何と。これはお金と交換するものがちゃんとライセンス契約を結んでる業者がやった不動産であったり、株であったり、投資信託であったりっていうものはなくならないです。まあこれ仮にアンティークコインだとしたら、大きなオークションでお金をビットですね、入札してお金を送れば必ずコイン送られてくるので、何にお金を交換したかっていうのは非常に重要なので、ここ本当にお金を自分のテリトリーですね、銀行口座とか財布から出してしまう前に、これ一体何に変えるんだろうっていうことをよく考えた方がいいと思います。で2つ目、仮想通貨本当に仮想だったっていうことで、今でももしかしたら仮想通貨をやっている、そういうグループがあるかもしれないです。まあ、僕は別にそれは自分がやらなければ関係ないんですが、ただやはりそういったものに手を出してしまっても、
お金なくなってしまうだけなので、まあ、そこはよく考えた方がいいと思います。とにかくこれ1回2回やられてお金を出していくと、それを取り戻そうっていう意識すら働いて、じゃあこれ100倍になるとか、これ1000倍になるっていう話にすぐ乗っかっちゃうんですね。でこれが100倍になるのが5万円で100倍になるって言ったら500万だからって言って、5万円なくなってもいいやと思って買っちゃう人いるんですね。ただこの5万円をなくしているようでは投資ではずっと勝てないので、やはり何に投資しているかっていうのは大事だと思います。で3つ目の金融ライセンスや、銀行の名前を語ってるってパターンも非常にあります。本当に僕、まあこれ投資の世界に生きてるからなんですが、本当に詳しいんで、どこどこの金が湖の底から、出てきました、砂金みたいなやつですね。でこういうふうに証明書もありますみたいな証明書とか出してくるんですね。金の含有量みたいな、それすらも捏造なので、全てにおいて騙されてはいけないっていう感じです。なのでなるべく法律に守られてるとか、上場会社がやってるとか、まあ、例えば僕のやってるアンティークコインとかモダンコインっていうのは PCGS とかって上場会社だったりするんですね。なので鑑定も安心みたいなことはやはりある程度の保証バックグラウンドがあるところの、案件をやった方がいいんじゃないかというふうに思います。4つ目の誰々が投資してるからって理由になるの、まあ、僕の、知り合いの人も誰々さんがやってるなら私もやるとかっていう人やっぱいるんですよ。でもそれって全く自分の意思が発動してないんで、やるんだったら自分で決めてやる、あとお金が何になるかをよく確かめてやるっていうふうにしていけば、投資での大きな怪我がなくなるんじゃないかなっていうふうに思います。今日の動画はですね、ぜひためになって面白かったという人はいいね、高評価をつけていただければと思います。あとまだチャンネル登録をされていない方はぜひこの機会にチャンネル登録をしていただければと思います。あと言い忘れました、あとコメントがあればですね、何か質問とかご意見があればぜひコメント欄にご記載いただければと思います。本日の動画のご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。